客席を確認しました。バスが発車します。次は西山高校前、バスが停車します。お、こんにちは。あら、東さんとこの大きくなって。いや、お母さんお元気？はい。悪いわね。いえいえ。ゆっくり。はい。あら、キーさん。どうも、お久しぶり。こんにちは。こんにちは。バスが停車します。どうして車が来たのがわかるんでしょうね。本当ね。Is this bus going to Narrow Falls? Narrow Falls? なるたきじゃない？行くよ行くよ。Yes, yes, yes. Thank you。前方に落下物があり、このバスは緊急停止します。ご乗車の皆様、ご心配おかけしました。安全の確認が取れましたので出発します。なんで道にあるの分かったんですか？いつも見ていますので。そうなんだ。兄さん。おお、珍しいな。バスがまた通るようになったから。そうか。栗おこは？なあ、上がれ。